この動画はデッドバイデイライトとのパートナーシップのもとお送りします。話が聞きづらくなるかもしれないですけど、まだまだね、ちょっと喉油断ならないですよね。私いくよ。スリップノットコラボ、面白い。面白いじゃないか。最初の方でチェイスしとけばね、トラッパーって罠をかける暇がなくなるんで、まあ大事っちゃ大事よね。さてさてさて、まずはしっかり立て直す。気をつけなきゃいけないのはこの辺からだよね。あとここね。かかったことないから罠に。ほう、これはなかなか不思議なところにつけたぞ。なんだあの、あそこなんだ。これはなんだコードだな。逆にコードだな。逆にね。うん、草の中にあると思うから、基本的には。もう今までのトラッパー戦だと、わし、ほぼ 100% 草の中にあると思ってるからさ。逆にね。うん。こういうのにかかったりするからね。本当に。冗談じゃなく。あるはずないだろうっていう、その道のど真ん中とかで、ありえるからね。なんか暗い気もするしな、この罠。絶対スクーマン。安心感。そうです。私が安心感マンです。あれ？勝手に開いてるぞ、あの罠。これは。これは勝手に開くぞ。みんな気をつけろ。
意外なとこにね、あるかもしれないからね。こういうとこ、まあ、なんか石、あ、トーテムか。オッケー。じゃあ私、絶対救う安心感マン行きます。罠が一番見やすい中通っていこう。あれ、同じところだとちょっと安心感入れねえぞこれ。なんだここ。なんだここ。やべえ、ヒヤヒヤするね、ヒリヒリするね。なんだあれ、久しぶり見たぞあの肉フック周りのあの罠、あの数。痛い。迷うがいい。間に合う、ナイスナイス。なんだいや、なんだいや、いや、これは私の作戦だ。これが私の作戦だ。そうすることによって逃げる時間を逃げる時間を逃げる時間を持っていく。ナイス、痛て。こんな罠にかかるやつがいるわけないと思っていたが、サンキュー、行くぞ、守りに行く。ダウンしてもな、あのミンちゃんを私の命で守る。あー、惜しい。あのトラッパーもびっくりしただろう。とんでもねえ罠を仕掛けている。お、開いた。なーにー。ちょっと待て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 、やっべ。そうそうそう、どうしよっかな。あ、あれだ。よしよし、見つけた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 。罠に気をつけろよ私。待ってろよ待ってろよ待ってろよ、ここからだよ。ケイト伝説はな、行くぜ。怖え罠。
ちょっと待てよ待てよちょっと待てよ。無理です無理だ。ちょっと待てよちょっと待てよからの無理という判断で、うん、飛びしあるのはやばかった。山岡家行ってたらやばかったね。おそらく肉フックサイドに罠あったんじゃないかと思う。切られた拍子のブーストで助けに行ってもよかったけど、なんかすんごいなんていうか、頭の中に思い浮かんだその未来の予知夢みたいなのが、負傷ブーストした私がよーしとか言った後にバチーンってかかるっていう、その未来を読んでね、ニコラス・ケイジの映画エグジット並みのね、数秒先の未来が見えるっていうね、あの映画並みにそしたらバチーンかかってた。で結局二人も死ぬっていうね、ちょっと未来がね一瞬見えてね、でもうあそこでもうね、もうみんなが気づかないうちにね、あの三つぐらいの未来をね想定してた。もう作ったはいいけども、もちろんそのままダウン。作った後にデッドハード決まってよっしゃからの入り口の中にもし置いてた場合のね、バチンとか、デッドハード決まってからのサイドの罠にバチンとかね、あそこでどんどんいろんなね未来がねこうねギュンってね、急に走馬灯のようにやっぱ予知夢がよぎって出るという、そのままそのまま出させていただきますっていう、そのありがとうございましたっていうそのね感じ。でしたね。いやいやいや、終わりつむさね。